長田は平均年齢65歳以上で日本初のシニア e スポーツプロチームマタギスナイパーズださ。山も海も手の届くところさあれ。まずの人方も人っこいいさ。地元アクサを誇りさ持って活動してたさ。高齢者の e スポーツを担任、健康や認知症防止に追われるのじゃなくて、孫さんも一目置かれる存在を生み出すことで、世代女方の地域コミュニティ育成者をつなげるべく活動してたさ。マタギスナイパーズは、私たち世代、子ども世代、孫世代の3世代がゲームを通して一つにつながることが特徴です。子どもたちがゲームをするのを見て最初は全然わからなかったんですけども、今 FPS というのに取り組んでおりまして、大変奥深いなというふうに考えています。私自身はパソコンを若い時からずっと趣味として持っていました。まあ、いわゆる今でいうオタクということになりますけれども、で現在はパソコンを自作するというところまで今来ています。そんな中でこのマタギスナイパーズに入ってレモン監督、いわゆる息子世代の方なんですけども、この方から厳しい指導をビシバシといただいております。たまにイラッとすることもありますけども、それは覚えきようと、いろいろ監督とゲームの話、あるいはパソコンの話、年代を感じずにですね話ができるというのは大変いいことだし、私自身も非常に楽しんでいるところであります。これからももっともっと広がっていけば、この年代の格差というのはなくなっていくのかなと。マタギスナイパーズのスローガンの一つが、孫に一目置かれる存在という言葉なんです。これはまさに私のためにある言葉だっていうふうに私自身は思ってます。孫とゲームのお話をしたことがあるんです。ジジはフォートナイトっていうゲームやってるんだよって言った瞬間、孫の目が見開かれて、ジジすごいなって、その言葉が私はやっぱり印象的です。で今ゲームっていうのはどんどん変わっていて、複雑でよりコミュニケーションを求められる新しいものになっているんだと思います。孫たちは成長していって、ゲームが普通の世界になっていくんだろうなって。私たちの時代はなんとなくゲームは悪というか、ゲームじゃなくて勉強しなさいよというのが一般的な親御さんたちの言葉だったような気がします。でも今は変わりました。今こういう時代になって、全世界で全世代が楽しめるもの、それが e スポーツであり、パソコンを使ったコミュニケーションなんだと思います。デスクトップパソコンと遜色ない使用感です。結構外にも持ち歩いててとっても便利です。ゲームをプレイしてみて能力の高さをすごく感じています。ラップトップもここまで進んだのかというふうな感じをしています。モニターに関しては解像度も高いですし、非常に見やすくてゲームしやすいと、今までビジネスで使っていた高額なパソコンよりもかなり、性能が上がったという感じがしています。非常にラップトップもゲームには使えるなというふうに感じています。特にこのキーボードのライティングは私は大好きです。はい、ゲームでは孫はいつもコントローラーを使うんですね。でも今回ラップトップを使わせてみたんですけど、もう驚きですよね。すぐにもうね操作できるんです。特にキーボードが彼の小さな手にはWのキーとスペースのキー、これゲームでとっても大事なキーなんですけど、それを自由にね届くように結構工夫してやれるようになっていくんですよね。でこのやっぱりすごいノートの性能でしょうか、きっとこれからこのノート欲しいなって孫は言うでしょうね。娘夫婦にきっと私は恨まれると思います。マタギスナイパーズの活動を通じて心身ともに元気で健康で明るく、同年代の先駆者として秋田を活性化させる起爆剤として、私たちなりに高齢化世界一の秋田だからこそ、秋田からこの e スポーツをみんなで盛り上げていきたいと思います。レギオンクリエイターズ。